韓総法が、書いている書の中で一番有名なのはこの夢という一文字です。まず特徴、筆跡的な特徴がいくつかあります。一つにはこの草冠、通常この1,2,3画を離して書くのに対して全部ぶつかり合ってる、まるで音楽のシンボルのようにバーンとぶつけてるんですね。まあ、いろんな政治的なものに対して、堂々と ぶつけ合う、行動にもここが現れています。そしてこの新さん4と5、4、5、6、8、9と10というこの切筆のところがに実は特徴があるんです。まあ通常、これをくっつけて書くという人が多いんですけれども、これが非常に強く、くっついて、でそこから移動してるんですね。これ切筆閉型、閉じてるので閉型、開けてやるのは切筆開型と言います。で切筆閉型の人が非常に、まあ、決断力が早いとか、決めた以上に、もうある意味で融通が効かないというか、もうやることを決めたらやる、でそれが、まあ、武蔵にちょっと通じるところがあるんですね。そして、3つ目の特徴はこの最後のこことここ、最後の2画、右から左へこのまっすぐスーッていってる線が、まずまるで毛さ切りのような、決心してスパッとやるという行動のと、それから通常この最後の一画をこの中で収めるんですけれども、これわざともう切ってるんですね。これ筆跡用語で刃物運といって、まあ、おそらくこういうところが、大名や侍に、好かれた、原因の一つなんですね。まあ、イメージ的に巻き藁をスパッと切ってる感じです。まあ、この、夢のもう一つの面白いエピソードがありまして、ちょうど多官双方が、死ぬ間際に弟子に遺言を書いてくれと、頼まれた。そして、まあ、墓を作らない、お経を読まない、骨を山の方に、埋めておけという、まあ、たくあんらしい、命令いらないという、名を残したくないという遺言だったんですね。でもどうしてもその、書を書いてほしいと。でこの人、文字筆を、夢を書いて、それで筆を投げ捨てて息を引き止められたんですって、非常にたくあんらしい、人生の閉じ方だと思います。